이번 올림픽 개막식이 내일 있어서 오늘부터 일본 연휴 들어갔는데요. 날씨가 많이 춥네요. 제가 지금 일본 뉴스를 잠깐 틀어놓고 어, 오늘 도 맛있게 예. 덥지만 만둣국을 좀 끓여 봤어요. 만둣국 맛있게 먹어보도록 하겠습니다. 맛있게 감사히 잘 먹겠습니다. 멸치 다시물 빼가지고 한국에서 저기 뭐야 물만두? 물만도 사서 끓여 먹어 봅니다. 전 세계가 이상적으로 지금 난리가 아니네요. 중국에

沿って歩く人たちの旅行をどうも立てながら、二っと水が流れていく。シアトルローソンにこれだけをするために水が強すぎたので、リックや浮気など、捨てられるものは全部捨てたよ。水は自分の肩や首くらいまで来たね。現地メディアにると。

정말 맛있네요. 안 먹으면 후회할 뻔했는데요. h e day. I'm going to be a p 私たちは、私たちは、私たちは、たちは、たちも私たちは、私たちなかなかは、私作業が進まない。 Like that. And it just, uh, it 全米省庁報道火災センターによるとこの大規模な山火事をはじめ現在13の市の800カ所で山火事が起きているといるつまり今日はこんな ふだんは快晴ではなくても、もう少しあの辺りのビル群が見えるんですが、今日はかなり輪郭がぼやけています距離にしておよそ4000キロ、西海岸で発生した山火事の煙が、陸大陸を横断し、東海岸にあるユンヨークリまで到達していた。

홍수에, 산불에, 태풍에, 내전에 전 세계가 조용할 날이 없어요. 恐れな予想される最大瞬間風速は 60m 今後どこへ向かうのだろうかさらに今日も各地で猛暑世界で進む異常気象今何に気をつければいいのだろうかえー、世界的む異常気象 スタジオ、足原知恵法人に入っていただきよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今後、大中国の洪水、アメリカの山火事となるとなんですが、この原因はズバリはい。えこの原因なんですけれども、これは、偏西風の濁行です。はい。まあ、大体異常気象といったら偏西風の濁行と思っていただいていいんですけれども、まあ、そもそも、なぜ偏西風が濁行すると異常気象になるかというと、もうちょっとひとつ置いておいてほしいんですけれども、偏西風の特徴です。 偏西風、寒気と暖気を分けますよ、はい、これです、はい、つまり、偏西風の北側は寒気です、はい、で南側は暖気です、はい、そうすると、この蛇行して偏西風の南側にこの辺が入っちゃうと、本来だったらアラスカとかカ,カ,カナダは涼しいはずなのに、あ,<ー>あったかい側に入っちゃうんです。なるほど、わかりますはい で、しかもこれがずっと続くと、どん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 ここの温度が高くなっていく。で、一方逆にこの辺り、ドイツとかベルギーで大雨になってます。あと中国、これも大雨になっている。こういうところは寒気が入り込んできて、で、大雨になっている。これじゃあなんで蛇行するんですかこれは偏西風の気まぐれです。いや、本当に、あの、どんどん蛇行したりっしまっすぐしたりす 틀어놓고 시원하게 따끈한 만두국을 먹을 수 있다는 것이 얼마나 감사한지 그리고 이렇게 무더운 날씨에 고난 가운데 있고 힘든 삶 가운데 있는 사람들이 참 생각이 나면서 그들을 위해 기도가 저절로 나오는 그런 시기인 것 같습니다. 너무너무 맛있게 잘, 맛있게, 맛있게 잘 먹었습니다. 감사합니다.